お久しぶりです、タケミチ君。え、なんと、あなたはタイムリープしたんです。タケミチ君にはもう一度タイムリープしてもらいます。タイムリープの方法は僕との握手です。次にタケミチ君が戻ってきた時、この世界で姉さんは生きていると信じてます。俺にできるとは思えねえぞ。あなたが運命を変えてください。俺さん